沼を出ますと次は八千代台に停車します。
ご利用いただきましてありがとうございます。ご乗車の電車は特急の成田空港行きでございます。停車駅は八千代台、勝田台、佐倉でございます。桜を騙すと終点の成田空港まで各駅に停車をいたします。次は八千代台でございます。八千代台の次は勝田台に停まります。途中駅大和田には止まりません。各車両優先席付近では携帯電話などはお切りいただき、その他の場所で行うものを理解の略してお話をご来場いただきますが、車内ではまだ人数でお願いします。駅構内や列車におきまして不審物や不約などの情報がわからないようにお伝えしますので、他にまでお知らせください。新聞作戦の事故をお知らせのご協力お願いいたします。八千代台でございます。お出口右側に変わります。開く扉にご注意ください。大和田には止まりません。運転車はこの後36分になります。お降りの際には車内にお忘れ物を落とし物なさいませんようご注意ください。
ただいま八千代台駅ではエレベーター新設工事してもらいまして、ホーム中央近中央道近階段をしたいと思います。工事用の囲いができております。囲いができておりますにはホームの幅が狭くなっております。ホームを歩く際にはくれぐれもご注意ください。というわけでシティライナー通過バスです。少々停車いたします。